おはようございます。昼の3時半ぐらいかな。向こうに誰か来られましたね。カンソルじゃなくなったな。まあ後で挨拶に行ってきます。いや、ぼちぼち。今3時半ぐらいだったので、焚き火とか始めようかなと思います。風がありますね。風がね、あっちから吹いたりこっちから吹いたりするから怖いな。あったかい。スパイシーチキン298円焼いていこうかなと思います。おー、いい色。うまそうですね。火を止めてちょっと休ませます。なんかいい感じと思うんだけど焼けてるかな。どうですか。うまそうじゃない。なかなかちょっと焦げたけど。いただきます。熱いな、こっちも。うまい。もうちょっとだけ。うわ、油が垂れる。油が滴る。めっちゃうまいです。
き火いじるのが楽しいんですよね。取れた。楽しいああ、焚き火が炭火になってきたんで、今度はこのスパイシーチキン炭火でやってみたいなと。よいしょ、やってみたいと思います。ありゃ、ああ、いい色。うまそう。炭で焼くと本当うまそうだな。うん。はい、チキンはうまそう。あ、絶対うまい。これ絶対うまい。よいしょ。スキレットがお皿になってます絶対うまいと思う。よいしょ。よし、いただきます。いただきます。うん。
うん、うまい。ああ、うん。ああ、いい時間ですね。寒くなると焚き火が本当にあったかい、あったかいっていうか、ありがたいというか。よいしょ。